この台風がやってきました。台風6号。沖縄直撃。あとワンチャン24時間ぐらい暴風域入るらしいですよ。今回長いらしいね。強い。めちゃめちゃすごいことになってますので、実の僕はですね、人間の夢を叶えてみた。この台風なら空飛べるんじゃないか説。今回アイテムを3つ用意しました。まず1つは傘。俺生きてビニール傘って言うんですよ。これで折れなかったらね、こいつは本物だね。で、まず2つ目、段ボールですね。段ボールで羽ばたくか、こう上にやってるどっちか。3つ目はですね、ビニールこちらをやべえか早速雨も強くなってきたんで近くの方にビターの暇つぶしスタジオ。今回ですね、なので、明らかに軽いです。はい。白ならワンチャン飛べるんじゃないかと。我々全国の夢を正直にやろうと思います。まず第一発でダンボールからいきますか。なるほど。やっぱり暗いと速度が必要。でも、飛行機方式でいけるから。なるほどね。白戻ってきて。段ボールは失敗ということで、ビニール持っていきましょう。ビニール持っていきましょう。ビニール持って俺に作って。いいね。素晴らしい。いいね。ああ見えても、めちゃめちゃ勉強できるタイプ。あ頭はいいですよ。そうね。地頭がいい。あれは。ラストチャレンジ。それではレッツゴー。違う。監督することが違う。開く方ですと思う。そうね。ただこっち来ないで。というわけでもう一回チャレンジしてもらいます。それではレッツゴー。そうじゃない。風のタイミングを見てこうだ。そうすげえな、そのお母さん壊れだ壊れだ、すげえな壊れだ、すげえな。なんであそこに助走するの？分かんない助走つけていいよね、多分ね。でもそう、浮いた状態で蹴ってから多分ね、ゼロのこだわりが。こだわりがあるんです。ラストもう3度目の正直なんで、これで終わります。それではラストチャレンジ、レッツゴー。風を読んだ。後ろ風読んだ、飛んでないけど開いてない違うってば